年はね、夏前6月から乗んなくて7月も乗らずに一度確か7月半ばぐらいエンジン一度かけて、でその時は一発でかかりましたね。9月にとうとう1回も乗らずにまた9月に一度エンジンかけまして、その時もね一度一発でかかったんですよね。で今回9月から10、11、12と、約3ヶ月乗らずにいましたし、今日はまた今年最高の冷えぐらいだったので、まあなかなかね、先ほどご覧のようにエンジンがなかなかかからなかったので、まあでもやっとかかってですね、今日は、ポイントを見上げました。もうやっぱね、ポイント車はね、ポイント見上げないとちょっとくすぶっちゃうんですね。で、まあ、表面をね、光が鏡のように光るように2000番ぐらいのサンドペーパーで、往復削るんじゃなくてね、磨くように、100回ぐらい慣れてあげると表面効果にで、またはその火花がまばらにならないでね、粗いやつでダリダリになると火花がまばらになっちゃうんですよね。やっぱりこうそのためのポイントの接点を完全に真っ平らにして磨いてあげると中央にビシッと強い火が飛ぶんですね。だからいいポイントは穴開いたりね、燃えたりしないできちっとポイントコンデンサー、イグニッションコイル、これのセットがねきちっと合ってれば絶対にほぼ故障もなく、もちろんその当時物のねいいやつ、または信頼できる部品、今ネットで売ってるような部品使っちゃったらもうアウトですね。だから皆さんもね、エンジンがかかんないからといってレッカー呼んだり、それはもうインジェクションとかウルトラ系だともう点火がアウトだったらね、まずはかかんないですけど、ポイント車のね強いところ、底力はね、このポイントのこの接点をね、気持ち開いたまんまスッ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 磨いてあげるとね、蘇るんですね。今回もね、見事にライレー君蘇りましたのでね、88度を入れてますから、まあ実に安定してますね。若干ね、夏のセッティングだったのでアイデリングだけ上げましたけど、ジェットのね調整もまあ夏のままですね。だからちょっとアイドリング上げてもう気持ち濃くしてもいいん